ーローウォーズファンの皆様、おはようございます。ヒーローウォーズの遊戯を開始して、ちょうど、2年目を迎えたカーク信者です。今回の動画では、ほぼ非課金で1年間遊戯した際、ヒーローやタイタン、ペットが、どの程度強くなるのかを、総合的にお知らせする目的で、今回の動画を制作しました。低予算で遊戯されていて、遊戯開始から1年未満の人にとって、参考になると思いますし、課金をして強くなった人の場合も、課金の成果を検証する上で、比較対象の素材として、活用できる情報だと思います。それでは早速、ヒーローから見ていきましょう。1年間ほど遊戯した結果、クリーバー以外の52人のヒーローの全てを召喚することができました。ヒーローのパワーを見ていただければ、ある程度推測が可能だと思いますが、スキンの育成を実施しているヒーローは、上からオリオンまでの6人のヒーローだけになっています。スキンやグリフ、アーティファクトなどの育成要素の中で、メインチームの最も育成できていない部分は、スキンになります。この件に関しては、口述しますが、2年目のカーク信者は、スキンの強化を最優先課題として取り組む計画です。グリフに関しては、活動的なギルドに所属していれば、1年間でメインチームをレベル45程度まで育成できることが分かりました。ギルド活動報酬をマックスで受け取っているギルドで、12ヶ月間遊戯した場合は、5人のヒーローだけなら、グリフを完全にマックスまで育成できるはずです。カーク信者の場合、遊戯を開始してから最初の半年ほどは、ギルド活動報酬をあまり受け取っていなかったこともあり、この程度の成果で、1年目を終えています。アーティファクトについては、VIP レベル8を超えている人や、バルキリーズフェイバーに継続して加入している人は、もう少し成長できているのではないでしょうか？今思えば、もう少し課金をして、VIP レベルが8を超えてるようにしていれば、効率よく成長できたなと、反省しています。どうせ課金をするのなら、タワーで受け取る報酬も多くなるので、遊戯開始から早い段階で課金をされた方が、割が良いと思います。タイタンの成長を振り返るよう。タイタンの育成について、最も大きな影響を受けるのは、ギルド活動報酬になります。ギルド報酬として受け取るタイタンスフィアが、常にマックスのギルドに所属していれば、1年間で、この画像で表示したタイタン以上に成長できているはずです。カーク信者の場合、遊戯開始から最初の半年間は、ギルド活動報酬として受け取っていたタイタンスフィアが少なかったこともあり、結局、一人のタイタンも、マックスレベルの120まで、育成することはできませんでした。シルバーリーグ以上のギルドに在籍している期間が長い人は、これ以上の成長を遂げているはずですし、ブロンズリーグ以下のギルドに在籍している期間が長かった人だと、これ以下の成長しかできていないと思います。タイタンについては、所属しているギルドの活動量が全てと言えるので、できることなら、シルバーリーグ以上のギルドに加入された方が良いでしょう。最後に、ペットの成長を振り返るよう。ペットの場合、ペットの召喚卵で、グランドプライズを引かない限り、1年間で、星が4個までしか成長できないことが判明しました。星が4個のペットといっても、次の星のレベルに到達するには、1000個のソウルストーンが必要なので、アブソルートスターのペットまで育てるには、最低でも3年が必要だと思われます。星を5個から6個まで育てるのに必要なソウルストーンの数は2000個なので、どう考えても、3年間は、アブソルートスターのペットを手にすることは不可能だと推測できます。しかしながら、最近は、ペット系のイベントが定期イベントとして開催されるようになったので、成長させるペットを1匹に絞り込めば、1匹だけなら2年間でアブソルートスターに到達可能だと思います。ですので、ペットの育成については、戦闘場面に連れて行くペットを誰にするのか、早めに決断することが重要になります。どちらにせよ、低予算でヒーローウォーズを遊戯する場合、初年度は、
こんな感じで終えることになるということです。メインチームのヒーローやタイタンが、完全にマックスまで育つには、早くても2年以上の年月が必要ってことです。軽い気持ちでヒーローウォーズを始めた人には、ちょっと驚きの結果かもしれないなぁ。あはは。ただ、このゲームの場合、課金をしないと入手できないアイテムは存在しないので、かなり良心的なゲームだと言えると思います。予算が豊富な人は、カーク信者と比べて、大幅に強くなっていると思いますし、育成するヒーローやタイタンを手広く手掛けた場合だと、メインチームでも、全く育っていないはずです。このゲームは、選択と集中方式で育成することが、最も重要な考え方なので、ギルド戦で活躍したいと考えている人は、この動画を参考にして、育成するヒーローを、早めに決断することを推奨します。さて、動画終了のお時間になりましたので、今回はここまでになります。では、最後になりますが、育成するヒーローで迷い続けている人は、チャンネル登録を、ぜひ、よろしくお願いいたします。それでは、今回も動画を最後までご視聴していただき、ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。